三分線短期が1人、九州は3名です。対する北日本も3名、近畿は2人、中部が1社となっています。対戦メンバーです。まずインコースから1番は地元の雄、長崎の井上雅紀、2番は福島、成田和也、3番京都、山田久典、4番は宮城、和田圭、5番愛知、吉田俊博、6番青森、坂本隆、7番福岡、殿田拓海、8番同じ福岡、北鶴翼、9番和歌山、四季尾拓也。以上の9選手、解説67周年記念九十九島町争奪戦 S 級決勝戦を争います。まず注目されました九州並びですが、北九州不動会の間には地元井上、北鶴井上、園田、8番1番7番、北日本は坂本、成田、和田圭はシリーズ3度目の連携です。準決勝連携の近畿は山田と四季尾が3番9番、愛知の5番吉田、今日は短期の競争です。最終の12列発送の号砲を迎えました。九十九島町争奪戦 S 級決勝戦、まず号砲一発、地元の雄、長崎井上雅紀が追っています。まずはどうやら九州前でしょうか、井上追っています。後ろからご存知福島2番は成田和也、福岡の2人7番園田拓海、8番北鶴翼、どうやら九州が前です。中段は3番京都の山田久典ですが、後ろから5番愛知の吉田俊博、上から青森6番坂本隆、宮城4番和田圭、しんがりから9番和歌山四季尾拓也。まずは序盤戦4コーナーから後方を通過します。まずは決勝戦、北鶴以下九州が前、番手は井上、3番手には園田、北九州不動会の間に地元井上が巻く8番1番7番の連携です。そして2日目3日目まくっての連勝です。記念初優勝をかける6番坂本以下、成田和田圭は北日本トリオシリーズ3回目の連携となります。そしてこの選手も初優勝をかける京都の山田と和歌山四季尾です。共に初優勝十分です。山田四季尾近畿勢は候補に買います。愛知の5番吉田は短期ながら一発の力あります。さあまずは九州が前段1周目から残り3周青葉へと向かいます。柔軟のインコース上から叩く、さあ坂本隆がかけるか、3番山田もペース上げた、上から叩きました、北日本が先行、北鶴翼は現在6番手、さあ北鶴以下九州6番手以降、北日本がかけて近畿は中段、九州トリオが6番手から8番手、5番吉田は最後方、残りの逆、北日本が逃げました。決勝戦先行は坂本隆、番手は成田和也、3番手は和田圭、まくった山田下塗り、四季尾拓也、近畿勢がまくって5番吉田を手、北鶴依然後方です。さあ井上雅紀は8番手、5番吉田敏郎まくる、さあ吉田をまくっていった、3番山田下塗りがまくり切りました、上から5番の吉田敏郎、中内番の井上雅紀突っ込んでいきましたが、山田下塗り記念初優勝、井上雅紀と吉田敏郎、北日本が逃げて4番手からまくった山田下則、嬉しい記念初優勝です。そして井上雅紀苦しい位置から2着1敗、中5番吉田敏博、決勝戦3番1番5番でしょうか。解説67周年記念 G3 九十九島町争奪戦、勝ったのが京都3番山田下則、記念初優勝です。井上雅紀は2着、3着には吉田、3番1番5番でしょうか。以上 S 級決勝戦決定まではしばらくお待ちください。お客様に第12レースの払い戻し金をお知らせいたします。枠番2連勝複式13,750円、枠番2連勝単式311,560円、車番2連勝複式1番3番3,520円、車番
2連勝短式、3番、1番、1万、60円、3連勝複式、1番、3番、5番、6220円、3連勝短式、3番、1番、5番、7万、630円、ワイド、1番、3番、1130円、3番、5番、1170円、1番、5番、460円、以上で